高木とかです。高校生です。お願いします。はい、はい、前回ですね、広島カープのちょっとお話をはい、はい、しましたけど、ね、しましたね。1位がいれば6位がいるということで、中日ドラゴンズ、おお、ね、取ってつけたような中日は俺いいと思うよ。おお、これは来ました。今中日マンなんですけど嬉しいです。いやいや、バッターはめちゃくちゃいいっす。お前ビシエドすごいよ。すごいっすよね。どうしたんすかね。半端ないっすよ。あれ平田がいい、すごいっすね、はい、で高橋周平が伸びた、ね、うん、大島がこういろいろこう試行錯誤をしながら3番に座った、はい、まあちょっと強打がね、強打がちょっと徐々にな、うん、あとはキャッチャーがもうちょっと打てないけどな。確かにね。まあ福田も入れ替わりはしてるけども、あの子ももうちょっとできるはずなんだよ。でもそれ考えるとバッター陣って、まあその代打で甘んじてる藤井とか今年なんかいいじゃない。で野手に関しては俺はいいと思うよ。ピッチャーも悪くない。なぜ悪くないかというと、名古屋ドームが広いでしょ。だから思い切って攻めていけるんだよね。そういうピッチングができる先発ピッチャーは、うん、ただ8回9回鼻くそやだよ。神宮の時やばかったっすね。6点を5人かけて守れないってどういうことなんやって。あれはね、どうすればいいですか本当に。やっぱね、精神的な部分だね。だからその勝負事で勝つ負けるっていうのは知恵だと思うんだよ。でもそのマウンドに送られたピッチャーがどう抑えるかっていうのは知恵も必要だけど、あとやっぱ精神力なんだよ。だから今年の甲子園とか、まあ例えばその高校野球でも、はい、必ず波乱が起きるでしょ、9回。そうですね。もう目の前に勝負だって、勝負が決まるって言ったところでアタクタしちゃう、うん、やっぱプロ野球もそうだよね。だいたい9回にドラゴンズ、8回9回にドラゴンズが起きてくる、はい、これはね、今の教育法が俺間違ってんじゃないかと思う。あ、もう根っこの部分ですよね。野球同行じゃなくて、だからプロ野球だけの問題じゃなくて、はい、まあ、小学校の教育問題、はい、だって今運動会知ってる、お前タイム測って同じタイムのやつと走らすんだよ。え、そうなんですね。そうだよ。身長順とか、はい、そんなんじゃないんだよ。だから1位とかビリとかなかなか決めないんだから、もうね、うん、甘ったるい。お前小学校の先生がさ、うん、名電捕まえて、名電さんだよ、子供にだよ、違和感あるでしょ。ありますあります。やっぱりさ、目上の人は目上の人で言わ、まあ、なきゃいけないし、で目上の人に言われたことに対してはそれは人生の先輩としてはいでしょ。育て方っていうのがやっぱ間違ってるような気がする。やっぱそういうところに精神が宿っていくというかさ、はい、そういうことって俺はあると思うんだよね。だからもう一番精神力がいるところで崩れてるっていうところは、だからそこら辺をね、もう少し鍛えないと、でもプロ野球が面白くなくなる。だから俺精神論を言うのはあんま好きじゃないんだけどさ、その部分だけはやっぱ気持ちがないと抑えられない。じゃあ豊さん的にその中日ドラゴンズでもうちょっと頑張ってほしいなみたいな選手いますか。ピッチャー、ピッチャーで鈴木浩ってルーキーがいる。あの子なんかはやっぱりその物的には素晴らしいものを持ってる、うん、あとはやっぱ強さだよね。だからそこら辺を鍛え抜くと、だから裏付けなんだよみんな。結局修羅場をくぐってきてるやつっていうのはやっぱ何かしらの自信ができる。だからなぜかというとそれだけのものが積み上げてきてるから、積み上げてきてないからやっぱアタフタするんだと思う、うん、だからもっと練習しろって、そういうことだと思う。森さんがすごいなんかあの SNS とか見てると、あの神宮の試合で罵声めちゃくちゃ浴びてて、お前もうやめろみたいな。でそれに森さんが食らいついていって、でも引き時だみたいなこと言われて、おう分かってるみたいな。森さんが言い放って戻ってくシーンとかなんか SNS 上がってて、なんかちょっとこうかわいそうというか、なんかこう歯がゆい。つば九郎のぬいぐるみかなんか借りてこうやって海外行くんだそしたら罵声浴びないで。いや、まあ、そうですねいやいや、まあまあファンも頭に来ると思うよ。それはね、いや、ファンよりも森監督が頭に来てるから。あ、そうですね、一番っすね。めちゃくちゃ頭に来てる。あの人どれだけ気が強いか、うん、気が短いか、うん、あの人が我慢してるんやからね、ベンチ裏返ったら殺したのぐらいの感じだと思うよ。そうっすね。まあでも中日は本当に8回9回を抑えるピッチャーが出てくると、うん、目はあるよ全然、うん、面白いと思います。お待ちします。はい。